こんにちは、ふくふくチャンネルです。今回はシュレッダーをするときにホチキスが止まっていると取るのが結構大変ですよね。紙をホチキスなしで止める方法をやってみたいと思います。まずこちらに A4 の紙があります。揃えます。そうしましたら止めたい方ですね、三角形に折ります。こんな感じですね。で、ハサミがあればハサミを使った方が綺麗に切れますが、2箇所こちらとこちら切りたいと思います。では今回は手で切ってみたいと思います。このぐらい切れていれば大丈夫です。そうしましたらこの真ん中の部分を向こう側に折ります。こんな感じですね。裏がこういう状態になります。これで開けてみると結構丈夫なんですね。もし心配でしたら裏、こちらの部分をセロテープで留めます。もうこれで取れません。かなりしっかりしています。今2枚でやりましたが、10枚以内でしたら全然大丈夫ですので、いざという時に試してみてください。ご視聴ありがとうございました。ふくふくチャンネル登録よろしくお願いいたします。いいねも押してください。